ていうのこの大きいロスとかある方に行ったことないから。メキシコも隣だしね。うん、だからそのさ、ロス経由でロスで1週間旅して、その後なんかメキシコ入ってカンクンとか行って、そのメキシコの中心地とか行くのもいいなって思ってて、まあ、完全に夢物語っていうか夢語ってるんだけどこの前再配してたスーダングッズ買いましたか？スーダングッズは買えたよ。あ、買えたんだけど、どうなんだろう、あれ届くのかな。なんかさ、一個だけ買えたの。他のやつはもう私が見た時になんか後で買おうって思ってたのね。それ受注販売って書いてあったから。そしたらなんか受注でも個数の限りがあるらしくて、なんかね途中で買えなくなった。タオルとか買えなかった。でも私サザンのタオルとか持ってないんだよね。桑田さんの方のライブのタオルとか T シャツはその親が言ってたからあるんだけど、サザンの方は持ってなくてちょっと汗汗しておる。そもそもライブに行けるか分かんないしね。タカも花火ありがとう。打ち上げ花火嬉しいなんか地味にさ、この花火のイベントのランキングが上がってて嬉しいですありがとう。北アメリカっていうのか。そう、皆さんは出張で海外とか行くことありますか？私出張とかってさ、まあ、こういう仕事柄だからないんだけど、観光できんのかな。出張って聞くとちょっといいなって思っちゃうの。新幹線乗ったり飛行機乗ってなんかいろんな地方行けて、いろんなご飯食べれていいなって思うんだけど、それもさ経費で出るのかなって思って、ご飯代とかもすごいいいなって羨ましくなるんだけど、そういう時間ないのかな。てかそもそも出張って何すんの。一目惚れしました？どうしたの急に。あ、待って待って待って、間違えちゃった。私のファン、私のことすごいいじってくるファンの方かと思った。アバターが一緒だから違うじゃん、女の子じゃん。しかも本当に初めましてかも。嬉しい、こんなすっぴんの時に来てくださって。ごめん、なんかすごい申し訳ない私のいつも来てくれるファンの方がいじってるのかと思ったらガチの初見の方だった。嬉しい、一目惚れわらわら、あなただよしかもアバター変わってるしね、なんか緑の変なのにいや意外とさ、いじる人がいるからさ、私のことをネイルかわいい。もうね、あのそろそろ行かないとやばい。かわいい、ありがとう。すっぴんの時ってすっぴんアピールしたくなっちゃうでも分かるよね、見れば。普通にちょっとショールームは美肌加工みたいなのをつけてるんですけど、さすがにその iPhone カメラとかですっぴんで撮ったらやばい。もうすぐ24歳。今日はお昼配信なんですね。そうなんですよ、昨日のカラオケがめっちゃ楽しくて、ちょっと今日時間あるからお昼に始めた。楽しかった。気づいたらもう58分ぐらいだったじゃん、23時。あっという間すぎて、ちょっと歌い足りなかった感あるけど、ちょっと今は歌わないけどまたね、ちょっと歌えたらいいよね、8月中にでももうさっきまでずーっとクリスマスソング聴いてたんですよ。それもあって
あのさっきロンドンのクリスマスを調べてて、もう本当クリスマスが来てほしすぎて、早く。めっちゃ好き冬のクリスマスの時期。自分の誕生日もあるし、29日に。ずっともうクリスマスソングをひたすらメドレーで流して、洗濯物干して髪の毛を乾かしておりました。んー、あと11回日曜日が来たらクリスマスらしいですよ。すぐだね。うん。ってことは今年もあともうちょっと、あと4ヶ月もないですか。90、11、12、90、11、12、4ヶ月ぐらいか。今年楽しみましょうね。お話し会今年のめっちゃ来てね。普通に来てほしい。でも今やってないのかな、再販は。昨日のカラオケ良かったです。めっちゃ盛り上げてくれて最高に楽しかった。こんにちは。うん、昨日とかそんな熱帯夜じゃなかった気がする。割と夕方涼しくなってきて、もう6時ぐらいには真っ暗だったよね。夏の夕暮れも早いなーって思ってさ。そう、夏ね、まだまだ楽しみたいけど。あー、さっきの初見の方、私が当たり強すぎてどっか行っちゃったかな。間違えて当たり強くなっちゃった。尊い、ありがとう。優しい。私も尊い。歌声が好き、嬉しい。いくらでも歌えますよ、そんなこと言われたら。楽しいよね。早くサザン歌いたい、桑田さんの曲。そういう場って意外とないじゃん。まあ聞きたい、聞きたい人も少ないと思うけど、私のカバー。 AKB とかはまあ歌えるけどさ、乃木坂さんとかもこのカラオケ配信で歌えるんだけど、他のアーティストさんがちょっとね、権利の都合でダメなので悲しい。いろいろなクリスマスケーキのテンション上がる。いろいろ、あ、わかるわかるわかる。なんか CM とかもクリスマスの時期になるとさ、テンション上がるし、私トイザラスの広告見るのがめっちゃ好きだった。クリスマスの時期になるとトイザラスの広告がポストに入ってて、でこうママが、まあ入ってたよってくれるんだけど、別に買ってくれるわけじゃないんだけど、それを見て今年は何が欲しいかなって見るのが好きだった。そう、めっちゃ、あ、めっちゃ楽しかったな、その時間。クリスマスの広告見る時間。なんか今年は自転車がいいかなとか、いや、ゲームにしようかなとか。でも何買ってもらったか覚えてないし、親からあんまクリスマスプレゼントもらった記憶がない。もらってたかもしれないけど、私誕生日が12月29日でクリスマスの4日後だから、まとめてもらってたのかな。あんまり靴下とか置いといても入ってなかった。し、枕元にサンタさんとか来たことないから、サンタさんは信じてない、いまだに。ちょっとこの話さ、 MC でしちゃいけないんだよね。サンタさんがいないとかっていう、いるいない論争は、子供にちょっと夢を与えられなくなっちゃうとか、夢崩しちゃうみたいな感じで MC でしちゃいけないの。だから個人的な配信でさせて。
映画館の中で携帯使うお金も大事にする、ありがとう、楽しんできてね。なんだっけ、キングダム、いや、ゆきりんさんはまあそうですよ大丈夫だよ。素敵なホリデー聞くテンション上がる、いいよね本当に、わかるいや、クリスマスの時期が本当に一番好き。そうで、街の周りはみんなサンタさん着てた。サンタさんが何々くれたとか、靴下にあれ入ってたとか、小学校の頃みんな言ってて、いないのになーってその時から思ってた。あ、でも今でもさ、普通にいるっていう人いるじゃん。だから本当にいるのかもしれないけど、まあね、私のうちには来ない。さっきご飯食べたのにお腹空いた。しかも朝ご飯めっちゃ食べたし、今日ごま団子とおにぎりと唐揚げくんとサラダ食べ合わせやば、うん、美味しかった。でもで筋トレして腹筋してお風呂入ってって感じ。サンタさんスウェーデンにいるの？スウェーデンってどこだ？スウェーデンってさ、家具が有名ですか？それはスイス？イケアはスウェーデン？行ってみたい、本当に。クリスマスの時期に行くっていうのがいいんですよね。フィンランドか、こっちフィンランド民謡を歌いますよ。なんか乃木坂さんの生田絵梨花さんがフィンランド民謡を歌ってて、なんかさ、頭から抜けなくて、それずーっと聞いてたら暗記しちゃった。フィンランド民謡、寒い国だよね確か。いいね、はあ、首が、うん、フィンランド民謡、そうフィンランド民謡で検索してみて、マジで頭から離れないから、一回聞くとなんか自分も歌いたくなっちゃう。あ、ネットでバズってたんだ、だからか。トルコのブレスレット、それなら著作権大丈夫だろうから、一番怖いわ、一番著作権怖いわ。日本の曲じゃないのが一番著作権怖いわ。誰だろう、一瞬で燃えて灰になってしまうよ。最近インスタ更新してないから、なんか更新しなきゃなって思うんだけど、どうしよう。写真はいっぱいあるんだ、でも撮りだめた星の花火ありがとう、嬉しい。こんにちは、初見だ、ありがとうございます。
最近ね人の配信見るのハマってる。人の全然知らない人、別にこれが見たいっていうのないんだけど、なんか普通に参考になる。いろんな人いるじゃん、めちゃくちゃ盛り上げてアンチとか来てもそれを笑いに変えちゃうタイプとか、あとなんか普通にクールな感じの人とか面白いよね。多分知ってるよ、みんな結構さいろんな配信見てるでしょ。私がこうやって配信してるとさ、こうみん私の状況しか分かんないから、みんな私の配信見に来てくれてんだなって思うけど、意外と他のルームとか行くといるもんね。あ、この方も意外といろんなとこ行く方だったんだみたいな発見がありますよね。こんなとこにいるんだみたいな。でももうまあ慣れっこです、もう。推し編とか推し増しとか、グループ内アカペラは歌える、アカペラ普通に歌ってるかも、アカペラは歌えますね。うん、ファミリーパック1本だけのつもりについて2本食べちゃいました。いやそんなん、そんなんもう書く必要もない。あの当たり前、ファミリーパックとかファミリーのやつ全部2箱ぐらい食べた時ありますよ深夜。そんな2本も1本も変わらん。あれそもそもがさちっちゃいじゃん、だって100カロリーぐらいしかないっしょ。こんにちは、どうも。うん、食べるときすっごい食べるし、食べないときは食べない。うん、本当にそう。よく見る人最近全然走らない、ゆずかさんしか見てない。ゆずかさん呼びでしたっけ。ありがとうございます、見てくれて。うん、ね、待って、やつさこのさ屋形船あるじゃん、背景屋形船のところにさ、なんでさテトラポットがさ川なのにあるんだろうって思ったら、これ砂利なのね。めちゃくちゃテトラポットに見えた。でも隅田川とかってさ、すごい屋形船がさ走ってるじゃない、走ってるっていうか、よく隅田川とか通ると見るからさ、めっちゃ乗りたいんだよね、屋形船でご飯とか食べてみたい。屋形船イベントどうすか。紙面が一番、紙面何人いるんだろう。すっぴんかわいい、ありがとう。アイスありがとうございます、嬉しい。あ、椅子、今日アイス食べようかな。今日はランニングもしたいけど、いやエアロバイクにしようか悩みどころですね。エアロバイクのいいところはさ、あのちゃんとカロリーが出るとこだよね。今100カロリー消費しました、200カロリー消費しましたって言うからさ、私ランニングマシーンはさなくてさ、ランニングするってなったら外でランニングするかジム行くしかないから、なんか消費カロリーが分かるとモチベ上がる。でも今波動の筋肉痛が今一番やばい、昨日より痛くて、しゃがんで逃げたりしたからめちゃくちゃ前ももが痛くて痛くてやばい、しゃがむのがやっと。花火ありがとう、結婚しても求婚ありがとう、嬉しい。
指定しないと1リットルのアイス1回で食べきる。私もそっち側なんですよ。私もそう自制しないと、なんかもうね3000カロリーぐらい一度にいけちゃうから。そう、最近はまあそういう変な爆食いみたいなことはしてないんですけど、変なっていうのも言い方あれなんだけどね。ストレスとかあると結構食に走っちゃうタイプで、食で忘れ、頭血糖値上げてごまかそうって思って、まあそれ食べて10分ぐらいはいいんだけどさ、その後すごい罪悪感感じるからむずいよね、ストレス発散方法って。でも今は自分の欲に忠実っていうか、あんまり無理しない生き方をしようと思って生きてます。どれくらい自転車超えたら100カロリーになる？あのね、自転車エアロバイクの場合は負荷をどれぐらいかけるかにもよるんだけど、私はそんな負荷かけてなくて、一番スタンダードなやつでやって、だいたい5分で10カロリー消費するからってなると、ん？50分？ってことかな。50分ぐらいで100カロリー消費するんじゃない？カラオケも1曲歌うと消費かね、カラオケも意外と消費するよね。まああれ本当なのかな7カロリーとか出るけど、そんな消費してるんかな、ちょっと疑いの目で見てる。だって意外となんかカロリー取らなすぎて基礎代謝が減ったのかわかんないけど、最近そんなに1000カロリー以内とかなんです毎日。でも変わらない、痩せたなとか思わないから、やっぱタンパク質ちゃんと取って、食物繊維取って、あと水を1日2リットル以上飲むっていうのと、体を温めるっていうのと、あと一番はやっぱ睡眠時間だなって思う。寝ないと始まんない。私は睡眠の質が本当に最近悪いから、だから落ちないんだと思う、食べてなくても。今日もキョってお昼から可愛い、ありがとう、甘やかしてくれて嬉しい。メイクするかめちゃくちゃ悩み中なんですよね。うん、8月もあと1週間ないよ、もう。でも9月入ってからちょっと楽しみなことがあるから、みんなに報告できるのを楽しみに頑張るぞーっていう気持ち という間だな。1000カロリー少ないよね、絶対そうだなって思いながら、そう1000カロリーぐらい。休みの日は1日2食ね、朝早い時はちゃんと3食食べます。
お昼って感じの配信だわ。人が可愛いとメイク楽ですよね。メイクでもそんなめちゃくちゃ早いわけじゃないけど、私は40分ぐらい、40分か50分ぐらい、急げばそんぐらいでメイク終わるんだけど、確かにそうなのかもしれない。自分の顔しかメイクしたことないからわかんないけど、そうね、メイク楽な方かもしれない。あがくめっちゃ可愛い、ありがとう、嬉しい。とってもすっぴんでそんなこと言ってくれてめっちゃ優しい。めっちゃ優しい、感覚ありがとう。スレスレットいいね。そう、これ軽井沢のトルコ雑貨屋さんで買ったやつ。実はね、もうさ先週ですよ軽井沢行ったの。あっという間なんだけど、一人軽井沢、あ、一人軽井沢で思い出した、めいっ子にあげるパオパトロールのやつを持っていかなきゃ。肌の時の写真めちゃくちゃ可愛かったけど、嬉しい嬉しい、可愛く撮ってくれたの。ありがとう。じゅんちさんも可愛いいっぱい、ありがとう、嬉しい。嬉しい、いっぱい、しゅんちさんありがとう。あ、カレーズは10度ぐらい涼しいよ。うん、なんかそのカレーズのトルコショップのトルコの方は、いやカレーズも暑くてみたいな、東京の人は涼しいって言うけど軽井沢にいるともう暑くてしょうがないって言ってたけど、いや全然涼しいやんって思った。全然違うよ。やっぱめちゃくちゃ避暑地だなって思って、いや東京はさ今年もう半端ない暑さだったじゃん。もう本当に駅からさ目的地まで歩くだけで熱中症になるんじゃないかっていうぐらいのもう灼熱だったから、もう軽井沢がもう神だった、最高だった。お姉ちゃん初見ありがとうございます。10度ぐらいは変わるんじゃないかな。軽井沢は好きだな、すごい。なんかなんかさやっぱさおしゃれっていうか景観っていうのかながさちゃんとこうさ守ってるじゃないですか、まあ、観光地っていうのもあってすごい、なんか植えてある木とかお花とかも洗練されてるし、イルミネーションとかもダサくないからすごい素敵で、歩いててもいいよね、ドライブ車で走るのもいいと思うし、そうアウトレットもありますし美味しいご飯屋さんもあるし、あ日光も好きかも。でも最近日光は行ってない。日光は国立公園なんだっけ、だから別荘とか建てられないんだよね日光は確か。波動でたくさん目線くれたらいい写真が撮れた。え、めっちゃあげてくれたよね、そういえば。ありがとう、保存した。そういえば保存しました。
私のフォルダにいっぱい今ある。ありがとう。あ、塩原は逆に私行ったことないかもしれない。那須？那須って栃木県でしたっけ？ほんま行った記憶ないから行ってみたい。牧場とかあるよね確か。マックとかも景観保ってる。え、そうだっけ？マック？待って、軽井沢のマックわかんないかも。そうなんだ。あと群馬も好き。私群馬、草津はもうめちゃくちゃ好きで、伊香保温泉とかも一人旅で行きましたし、すごい玉こんにゃくをめちゃくちゃ食べた。あとは山口の錦帯橋とか、まあ、広島も厳島神社とか一人で行きましたけど楽しかった。意外と行ったことないのが千葉の市原ぞうの国とマザー牧場と、マザー牧場と、あとあれなんだっけ、あれも1回しか行ったことない、なんだっけ、なんかさ、イルミネーションが有名な千葉県のところ、ドイツ村も意外とね1回しか。え、アバター変わってたから誰かと思ったありがとう、ちょっと久しぶりじゃん、可愛い人だった、結婚して全部ありがとう、金魚も鶴棒元気、アバターが変わってるよ。ラグーナってどこですか？水道橋？ナイトプールあるんだ。ナイトプールも行ったことない、私。ナイトプールはちょっと寒そう。もうこの時期からだと。こんにちは、初見ありがとうございます。すごいね、お昼ってやっぱさ、時間帯のせいか閲覧数が多い。え、愛知県なんて読むのこれ何部？愛知県なんだ、へえ、ラグーナってでもなかったっけ、水道橋にも。蒲郡市、へえ、むずい、読めないって、そんな難しい字やめてあ、全部ひらむず、これ難しいなって、私が読めなそうだなって思ったのは、あのひらがなで書いていただけるととても嬉しいですあ、水道橋は楽はね一緒やん、ほぼ訂正されちゃったファンの人に白川郷ってあれ、なんて、なんとか塾、大内塾と混じってる、白川郷が大内塾は福島だっけ。え、待って、私そもそもプール最後に行ったの4年前とか、
5年前、めぐみんとゆずきとクララと行ったエモコンビで、元気かな。ガマゴリローマ字で書くな全然違うんだね。白川郷は岐阜なんだ。岐阜は多分行ったことないです。岐阜は行ったことなくて、多分宮崎もなくて、あとね鹿児島県もない。めっちゃ行きたい。あと兵庫もない気がする。兵庫もいいよね。なんかファンの人がね、なんか兵庫散歩するの楽しいよって教えてくれて、兵庫ってさ、すっごいなんていうの、もうレベチなお家が住宅街があるらしくて、そファンの人から聞いたんだけど、そこを散歩するのが楽しいし、自分も頑張ろうっていうモチベーションになるよって言ってて、なんかめっちゃ行きたくなっちゃった神戸はある？神戸もない。神戸も意外と、他の県は多分全部あるんだけど、そんぐらいかな。 4,5 県行ったことない。そのめちゃくちゃ高級住宅街を歩いてみたいけど、歩いていいのかなでもなんかさ、そういうところってさ、門がそもそも入れないところがあるじゃん。もうその住宅街がこう木々で囲まれてて、門があってそこ入ってもう家がいっぱいあるみたいな。千葉県とかにもそういうとこいっぱいあるんだけど、なんかもう誰が住んでるんだろうっていう、そういうの見るの好きなんだよねなんかさ、世田谷区とかもすごい個性的なお家とかいっぱいあるじゃないですか。でなんかすごいアーティスティックなお家とか、多分画家さんが住んでるんだろうなと思ったら、まあやっぱり画家さんの家だったりとか、そういうの見るとなんか自分もこういうとこに住みたいし、こういうおしゃれなお家建ててみたいから頑張ろうっていう、うん、モチベーションになる。管理人さんね、そう管理人さんいるとこあるよね。芦屋っていうの、芦屋行ってみたいかも。いや待て、自己定ではないですよ本当に。これはあ、神戸に中華街、長崎もあるよね中華街って。角煮まん食べたし、なんか中華街で働いてるお姉さんがめっちゃ可愛くて恋しそうだったなんか方言がやっぱ可愛いじゃんな、水筒ととか何しとっとっていうかな、まあなんかそんな感じで食べてくみたいなこと言われたの、角煮まん売ってるお姉さんに。もうめちゃくちゃ可愛くて、あの普通にキュンってしたてか顔も可愛かった、なんなら顔も声も可愛かった。でまあ、うん、角煮まんそこで買いました。でめっちゃ美味しかった。その話懐かしい。そう私これあれの話、あの修学旅行の話、高校の時の。あら金魚ありがとうございます。私は方言がないからさ、
なんか方言とか聞くと、ああいいなって思う、可愛いなって。でも逆にさ、その地方の方がさ東京とか来てさ、方言を頑張って直そうとするじゃないですか。方言が恥ずかしいっていうか、ほう、なんか出しちゃいけない暗黙のルールみたいな、なんか可愛いから使ってほしいのになって思う。でもさ、めちゃくちゃ青森県とかさ、めっちゃむずい方言あるよね。あのな、水筒ととかはさ、まあその最後のさ言葉を変えてるから分かりやすいけどさ、もう全言葉がなまっちゃりすると、どういう意味なんだろうって思っちゃう。どこの方言、やっぱ九州かな。その九州のお姉さんの方言が可愛すぎて、うん、あ、沖縄もね難しそう。確かに、もう関西も好き。てか関西はなんかすごいズバッて言ってくれるのがいいなって思う。なんかさ、いいなって思ったことに対してもいいなって言ってくれるし、違うって思ったことも普通にドストレートに言ってくるから、ぐさっと刺さる時はあるけど、でも私はそうやって言われた方が嬉しいからいいなって思う。おばあちゃんとかがさ関西弁、関西、大阪の人だったから、すごい、うん、ストレートだなって感じだった。三河の方言偉い。わかんない、偉い、普通の意味しかわかんない。頻繁に福岡行ってあんまり方言抜けない。でも抜けないでほしい本当に可愛いから。しかもなんかたまに出ちゃったみたいな方言とか、もうね、標準語のこっちからするとうわ最高ってなるのめちゃくちゃいいよってなるから安心してください。だからみんなも握手会とかお話し会で全然方言で喋ってくださいね。まあ、あまりちょっとあまりにすごい方言だと分かんないけど、そう、嬉しいから私方言聞けるの。ということでそろそろ終わりにしようかな。お昼配信すごい2000人の方が来てくれて、偉いはきついとか大変苦しいって意味。いや、そうなんだ、全然違うね、偉いと普通の標準語の。うん、あ、結婚して、あ、戻ってるアバター、ありがとう。ということで、あ、めっちゃお腹鳴っちゃった、ごめん。ランキング見ます。13位ムムさん、12位トシくん、11位サイカちゃん、10位クマクマちゃん、9位ソウジロウくん、8位ハムちゃん、7位ハゲ、6位グンちゃん、5位カネヤンさん、4位タカ、3位ダイスケくん、2位シュンチさん、1位アンガク、ありがとう。ということでスピンお昼配信でしたけど、たまにはいいね、お昼も。みんな私の雑談のトークに付き合ってくれてありがとうございます。じゃあ今日もね、頑張ってね。ちょっとお休みの方はゆっくり休んでください。夜はできたらやりますね。じゃあまたね、ありがとう、バイバイ、ハートもありがとう。